台風の影響で試合が延期に。首位のヴィッセル神戸、川崎フロンターレとの試合がついに始まった。しかし、試合中、神戸のゴールキーパーが突如ボールをつかむと、川崎のファンが豪雨のせいでフィールドに流され、そのままびしょびしょになった服を投げ捨てて、全裸でダンスを踊り始めた。審判は失笑、選手は驚愕、観客はそう突っ込み、一方の侵入者は踊り続けていた。試合はそのまま時間切れ、結果は引き分け。後日、全裸侵入者の罰金が発表された時、それは驚くべきことに、川崎の最終的なゴール数と同じ2円だったのだ。